あちこちと眺め回し、また声を限りに呼び立ててみたが、慶秀は残らず波にさらわれて影なく、私森の姿も見えない。流れはいよいよ膨れ上がり、海のようになっている。メロスは川岸にうずくまり、男泣きに泣きながらゼウスに手を挙げて哀願した。ああ沈めたまえ、あれ狂う流れを。時は刻々に過ぎていきます。太陽もすでに真昼時です。あれが沈んでしまわぬうちに王城に行き着くことができなかったら、あの良い友達が私のために死ぬのです。濁流はメロスの叫びをせせら笑うごとく、ますます激しく踊り狂う。波は波を飲み、巻き、煽り立て、そして時は刻一刻と消えてゆく。今はメロスも覚悟した。泳ぎ切るより他にない。ああ、神々も昇乱あれ。濁流にも負けぬ愛と誠の偉大な力を今こそ発揮してみせる。メロスは残部と流れに飛び込み、百匹の大蛇のようにのたうち荒れ狂う波を相手に必死の闘争を開始した。満身の力を腕に込めて、押し寄せ渦巻き引きずる波を、何のこれしきとかき分けかき分け、めくらめっぽう。獅子奮迅の人の子の姿には、神も哀れと思ったのか、ついに憐憫を垂れてくれた。押し流されつつも見事対岸の樹木の幹にすがりつくことができたのである。ありがたい。メロスは馬のように大きな胴振りを一つして、すぐにまた先を急いだ。一刻といえども無駄にはできない。日はすでに西に傾きかけている。せいぜい荒い呼吸をしながら峠を登り登り切って、ほっとした時、突然目の前に一体の山賊が踊り出た。待て、何をするのだ。私は日の沈まぬうちに王城へ行かなければならん。話せ。どっこい話さん。持ち物全部を置いていけ。私には命のほかには何もない。そのたった一つの命もこれから王にくれてやるのだ。その命が欲しいのだ。さては王の命令でここで私を待ち伏せていたのだな。山賊たちは物も言わず一斉に棍棒を振り上げた。メロスはひょいっと体を折り曲げ、非常のごとく身近の一人に襲いかかり、その棍棒を奪い取って、気の毒だが正義のためだと猛然一撃。たちまち三人を殴り倒し、残る者のひるむ隙にさっさと走って峠を下った。一気に峠を駆け下りたが、さすがに疲労し、折から午後の灼熱の太陽がまともにカッと照ってきて、メロスは幾度となくめまいを感じ、これではならぬと気を取り直しては、よろよろ二三歩歩いて、ついにがくりと膝を折った。立ち上がることができぬのだ。
天を仰いで悔し泣きに泣き出した。ああ濁流を泳ぎ切り、山賊を三人も打ち倒し、イラテンここまで突破してきたメロスよ、真の勇者メロスよ、今ここで疲れ切って動けなくなるとは情けない。愛する友はお前を信じたばかりに、やがて殺されなければならぬ。お前は期待の不信の人間、まさしく王の思うつもだぞ、と自分を叱ってみるのだが、全身なえて、もはや芋虫ほどにも全身かなわぬ。路傍の草原にごろりと寝転がった。身体疲労すれば精神も共にやられる。もうどうでもいいという勇者に不似合いなふてくされた根性が心の隅にすくった。私はこれほど努力したのだ。約束を破る心はみじんもなかった。神も昇乱、私は精一杯に努めてきたのだ。動けなくなるまで走ってきたのだ。私は不信の徒ではない。ああ、できることなら私の群れを立ち割って深紅の心臓をお目にかけたい。愛と真実の血液だけで動いているこの心臓を見せてやりたい。けれども私はこの大事な時に生も根も尽きたのだ。私はよくよく不幸な男だ。私はきっと笑われる。私の一家も笑われる。私は友を欺いた。中途で倒れるのは初めから何もしないのと同じことだ。ああもうどうでもいい。これが私の定まった運命なのかもしれない。セリヌンティウスよ、許してくれ。君はいつでも私を信じた。私も君を欺かなかった。私たちは本当に良い友と友であったのだ。一度だって暗い疑惑の雲をお互い胸に宿したことはなかった。今だって君は私を無心に待っているだろう。ああ、待っているだろう。ありがとう、セリヌンティウス。よくも私を信じてくれた。それを思えばたまらない。友と友の間の真実は、この世で一番誇るべき宝なのだからな。セリヌンティウス、私は走ったのだ。君を欺くつもりはみじんもなかった。信じてくれ。私は急ぎに急いでここまで来たのだ。濁流を突破した。山賊の囲みからもするりと抜けて一気に峠を駆け下りてきたのだ。私だからできたのだよ。ああこの上私に望みたもうな。放っておいて。